さあ、にか。え、それでは今回のカーリー大学、今回はですね、完全に告知でございます。というのも、私、カーリーは売却したいコンドミニアムを2件ほど抱えておりまして、今回はその物件の紹介でございます。2件いずれも超おすすめの物件なんですけれども、まずはこちらをご覧ください。 バンコクのラマサン通りにあるコンドミニアムから紹介させていただきますこちらの近藤の特徴といえばまずはその最高のロケーションのことですシーロンまで15分麻生クまで15分これは最近陸橋が完成したばかりなんですが麻生クまで信号一つで行けるようになりましたこれだけバンコクの中心にありながら渋滞がないのは信じられますか これは地図で見ると分かりやすいんですがラマサン通りはちょうど半島のようになっていてその半島の先端に位置するのでここに住んでいる人しか通らないんですよねだから渋滞がないんです内装は私たちがハネムーンに行った際に気に入ったギリシャのサントリーニ町にしています内装はぶっちゃけ100万バーツ以上かかっています で、こちらのヘアタイプはこの近道の中でもベランダが一番広い間取りとなっています近道が8棟あるうちの一番奥の川沿いに面しているタワーなので広いベランダからはチャオプラヤー川とプミポン橋がよく見えますこのワークルームもオリジナルですねだから2ベッドルームとは別にこのワークルームがある感じである意味隠し部屋みたいな感じですね この辺りはスクンビットで見られるような洪水はありませんまたこのタワーの下にある川沿いのブアレストランというのが超有名で私もここに住んで78年の間1人として知らないタクシー運転手はいなかったというくらい有名なレストランがあるんですよねよく結婚式とかやっていますねまた近くに BTS や地下鉄はありませんが BRT という専用レーンを走るバスの駅が近道の目の前にあります まあ私はこの BRT は普段使いはしていなかったんですが特にバイクか車など自分の足がある人には心からおすすめできるコンドでございますまたスタッフの皆さんはみんなニコニコしてとても雰囲気が良く住み心地としても最高ですお試しステイもご要望であればお受けしますのでぜひともお気軽にご相談ください続いてはシーラ茶の一等地にそびえ立つコンドの紹介です マックスバリューまで徒歩3分病院まで徒歩3分海沿いの公園まで徒歩4分という絶好のロケーション2012年に建てられたこちらの近藤は10年経った今がちょうどお手頃です現地の銀行の査定住宅ローンを組む時にまあ査定が入るんですけれどもその時の評価額は470万バーツでしたそれを今回350万バーツでお譲りいたします 私たちのこのお部屋のおすすめポイントはなんといってもフルオーシャンビューロイ島が眼下に見渡せます一日をオーシャンビューで爽やかに始め夕方は美しいサンセットを見届けるそんなリゾート気分をお楽しみいただけますお部屋はワンベッドルームなので単身者向けとなっていますそのため企業様向けに社宅としてもおすすめできます またバスタブやシャワートイレが販売されているのも嬉しいポイントですね特にタイではシャワーで済ませてしまいがちですが一日の疲れを癒すにはつまり健康のためにはお風呂は欠かせません安眠効果や自律神経特に副交感神経を刺激することが分かっていますのでタイでおろそかにされがちだからこそ入浴はおすすめですシーラ茶といえばロビンソンも徒歩圏内です居酒屋さんスーパーコンビニはもちろん 病院も徒歩圏内は安心ですよね。また、海辺目の公園は運動するのに最適です。シーラ茶も最近広くなってきていますが、やはりシーラ茶の一等地はロビンソンから海までのこのエリアとなります。シーラ茶でのお部屋選びは、絶対にこの一等地をおすすめいたします。こちらもお試しステイもご要望であればお受けしますので、お気軽にご相談ください。 はい、ということでいかがだったでしょうかいずれも即販売が可能でございます。じゃあなんでそんなおすすめの物件を手放すのっていうことじゃないですか。ズバリ、プーケットに移住したからですよ。はい。単純に管理が手間になったからなんですよね。うん、手元にいないじゃないですか。はい、ということで今一度おさらいをしていきたいと思います。まずはバンコクの SVCity。部屋の広さは90.558平方メートル。2ベッドルーム、2バスルーム。 それから、オフィスルーム、ワーキングスペースですね、が一室ついております。こちらは、家具付き、エアコン4台、テレビ、洗濯機、冷蔵庫、扇風機、ベッドなどですね、がフル完備であると。駐車場は1台分4階にあります。こちらの相場はズバリ550万バーツのところを、私たちはこのリノベーションに100万以上かけて、550万です。 相場通りの価格ということですね。相場通りなんですけれども、その内容が全然違うということなんですよ。だから、これはぜひ、他の同じタイプの部屋を見てください。もう全然内装が違いますから。もう一方の、ラダーコンドこちらはシーラチャのコンドミニアムとなります。部屋の広さは50.86平方メートル。ワンベッドルーム、ワンキッチンルーム、ワンバスルーム。で、こちらも家具がついております。 こちらは13階のお部屋。ロイ島が見下ろせるフルオーシャンビューのお部屋で350万バーツでございます。なお、いずれも紹介していただいてそれが制約した場合、紹介手数料として3%をお渡しいたします。ということでご興味のある方はぜひとも概要欄からご連絡をお願いいたします。それではどうもありがとうございました。さワデか。バイバイ。 抜けた同士の使い切られた命に。